はい、おはようございます。みさぺこです。今日は特に何もないんですが、 Vlog 撮ろうかなと思うので Vlog を撮っていこうと思います。といってもね、もうお時間が13時22分、そう、13時22分なんです。体がきつくて、ちょっと休んだりしてました。今日はちょっと役所に行くので、まあ、すっぴんですけど外出していこうかなと思います。どんなことになるかな。まあとにかく行動するために動画を回してますので、私が動いてるなっていう風に思ってください。いやー、体がきつい。それでは後ほど。もうほんとここら辺汚いから嫌なんだけど、まずですね、水が届いたので、あそこのほら来たね、所定位置に片付けたいと思います。汚ねえな、ここ。しばらくしたら片付けよう。はい、お水を定位置に保管できたので、よし。あー、こういうのとかね、捨てりゃいいのにね。捨てよう。今から軽く着替えて、軽く着替えてっていうか、お外に出れる格好に着替えて外出ていこうと思います。それでは後ほど。はい、では行く準備ができましたので外に出たいと思います。寒いかな今日。まあいいや、行ってきます。さて、ここからはコンビニに行っている私でございます。この日はですね、喉がとっても渇いておりまして、一目散に飲み物エリアに行っております。ここはですね、飲み物が大してあまり豊富ではないんですが、まあ、近所なので何にしようかなと悩んでいるところでございます。ジュース類はカロリー高いしなとか、いろいろ考えているんですけれども、選ばれたのはそう、コーヒーですね。コーヒーを買って、まあ、これだけじゃ足んないよなと思って、小さい紙パックの方も見ている次第でございます。紙パック何にしようかな、どれが美味しいかなって考えながら、考えているところですね。なので選ばれたのが、お、見えるかな、お、ここの何にしようかなって悩んでいるところでございます。ザバスをね、取ろうかなって考えてるんですけど、どうしようかな、ザバスかなって考えて、選ばれたのはアーモンド効果でした。車が塞いでる。はい、というわけで今日はすっぴんでどこにやってきたかというと、佐世保市役所の方にやってきました。理由は、ヘルプカードというものを申請しに来たんですね。ちょっくら10円玉直すね。そう、私病気の関係で家の場所が分からなかったり、どこに行けばいいか分からなかったりっていうことが多く、で親に連絡する手段っていうのも思い浮かばないことが多々あるので、今回ヘルプカードを申請する運びとなりました。なので市役所来たんだけど、どこに行けばいいのかがわからないので、今からね、市役所の人にいろいろ聞きたいと思います。申請方法とかもよく分かんなかったので確認したいと思います。それでは後ほど。お伺いしたいんですけど、ヘルプカードを申請したくて、どこの窓口に行けばいいですか？はい。お隣ですよね。はい。はい。こちらの方にお伺いください。
わかりました。もらってもいいですか。ありがとうございます。佐世保市役所って複雑で、この本庁舎と健やか福祉なんか中央福祉センター健やかプラザっていうのがあって、そこに行けばいいそうです。いやね、ヘルプカードがあるのとないのじゃ、バスに座れるとか電車に座れるとかが変わってくるのよ。優先席とか座れないじゃない、やっぱ持ってないと。なのでどうしてもね、私は必要なので申請しに行きたいと思います。はあ、大変だ。よいしょ。どうやって行くのかな。何かって言ったっけ、障害福祉課の方に行ってきたいと思います。はあ、私こういう申請ごと苦手なんだよな。頑張ります。それでは後ほど。はい、というわけで交付が完了しました。ちょっと中では個人情報を書いたりするところがあるのであれなんですが、無事に受け取ったのでこれをいろいろ準備したりとかお家でしたいなと思います。頑張ろう。頑張って生きていこう。それでは後ほど。はい、というわけでただいま我が家でございます。ちょっと前髪を失礼させていただいて、よいしょ。ふう、落ち着く。さて、私がこのヘルプカードを申請するに至った経緯をちょっとだけおしゃべりしたいなって思います。スプーンどこ行った。スプーンどこ行った。あ、張り付いてた。今回こちらヘルプマークっていうのがあって、義足や人工関節を使用している方、内部障害の方、または発達障害の方など、援助や配慮を必要としていることが、会見からわからない方がいますと。そのような方々が、周囲の方に配慮を必要としていることを知らせることで、援助が得やすくなるよう、ヘルプマークの普及に取り組んでいますということで、ヘルプマークっていうのが今あるんですけれども、これですね。これがヘルプマークで、これがヘルプカードです。これには、まだ何も書いてないんですけど、名前や住所、生年月日、病名、連絡先、緊急連絡先、あとかかりつけの医療機関を書くことができて、ここに私が陥った時にしてほしいことを書いてもらう欄があります。それを開けていいかな。開けなきゃね、つけるからね、どうせ。それを、よいしょ。あ、これってあれなんだ、挟めるやつじゃないんだ。使い方が分からない。使い方の説明書とかない。なんかよく分かんないんだけど、両面テープみたい。あ、なんかテープがある。まあこういうのにこうカバンとかにつけるやつですね。これはどうやって外すんだい。こうか、こうやって外してカバンにつけることができます。そうで、私がこのヘルプマーク、ヘルプカードを申請するに至った経緯なんですが、何度かお話ししていますが、私は精神障害を患っていて、躁うつ病、適応障害、摂食障害、不眠障害、睡眠障害、解離性障害といろいろ持ってるわけなんですけれども、
家に帰れない、さっきも話したけど、家に帰れないんですね。病状が悪化すると。なので、このお願いしたいことに、母親に連絡、緊急連絡先に連絡してくださいっていうのを書いて、常に持ち歩こうかなというふうに思っています。こいつがあるのとないのでは、だいぶ私の生活は変わってくるのではないかと思います。さあ、そんな感じで本日の Vlog は以上になります。いかがだったでしょうか？めちゃくちゃ短いよね、今日絶対ね。まあ、これからもね、こうゆっくりなんかやりたいことやっていくために、ちょっとでも自分がね、行動しやすいような、風にしていこうかなと思います。なのでね、皆さんも自分の体をお気をつけてお過ごしください。ということで、みさぺこでした。またね。バイバーイ。